地球から火星までたった34分で到達できる画期的な原子力宇宙船の仕組みについてさらに詳しく解説します。原子核分裂で生まれる破片は全方向に飛び散りますが、後方に放出される破片だけが宇宙船の推進力となります。前方へ進む破片は特殊な素材で止められるか反射され、その力が宇宙船を前に押し出すのです。分裂破片を効率よく止めるには、破片と同じくらいの質量を持つ原子が最適で、これはちょうどビリヤードの球が正面衝突する時の原理と同じです。一方で、重い原子に当たった場合は、まるで小さな球がボーリングの球に当たるように、ほとんどが跳ね返されてしまいます。中性子の場合は核融合が起こり、破片は何度も衝突を繰り返して最終的に吸収されます。こうして原子核分裂のエネルギーを効率的に推進力へと変換することができるのです。